過去、梶井基次郎。母親がランプを消して出てくるのを、子供たちは父親や祖母と共に戸外で待っていた。誰一人の見送りとてない出発であった。最後の夕げをしたためた食器、最後の時間まで照らしていたランプ、それらはそれらをもらった八百屋が取りに来る明日の朝まで空き家の中に残されている。明かりが消えた。暗闇を背負って母親が出てきた。5人の幼い子供たち、父、母、祖母。にぎやかな、しかし寂しい一行は歩み出した。その時から14年経った。その5人の兄弟の中の一人であった彼は、再びその大都会へ出てきた。そこで彼は学校へ通った。知らない町ばかりであった。碁会所、玉突き屋、大弓どころ、コーヒー店、下宿。彼はそのせせこましい展望を逃れて郊外へ移った。そこは偶然にも以前住んだことのある町に近かった。霜解け、夕じみ、その匂いには覚えがあった。1月、2月経った。日光と散歩に恵まれた彼の生活はいつの間にか怪しい不協和に陥っていた。遠くの父母や兄弟の顔がこれまでになく忌まわしい影を帯びて彼の心を乱した。電報配達夫が恐ろしかった。ある朝、彼は日当たりのいい彼の部屋で座布団を干していた。その座布団は彼の幼児からの記憶につながれていた。同じ切れ字でヤグができていたのだった。日向の匂いを立てながら、しま目のふりた座布団が膨れ始めた。彼は目を見張った。どうしたのだ。まるで覚えがない。なんというしま目だ。そしてなんという旅情。以前住んだ町を歩いてみる日がとうとうやってきた。彼はみちみち町の名前が変わってはいないかと心配しながら人に道を尋ねた。町はあった。近づくにつれて心が重くなった。一軒二軒、昔と変わらない家が新しい家に挟まれて残っていた。はっと胸をつかれる瞬間があった。しかし
その家は違っていた。確かに町はその町に違いなかった。幼友達の家が一軒あった。代が変わって友達の名前になっていた。台所から首を出している母らしい人の目を彼は避けた。その家が見つかれば道は覚えていた。彼はその方へ歩き出した。彼は往来に立ちすくんだ。13年前の自分が往来を走っている。その子供は何も知らないで街角を曲がって見えなくなってしまった。彼は涙ぐんだ。なんという旅情だ。それはもうおえつに近かった。ある夜、彼は散歩に出た。そしていつの間にか知らない道を踏み迷っていた。それは道も明かりもない大きな暗闇であった。探りながら歩いてゆく足が時々へこみへ踏み落ちた。それは泣きたくなる瞬間であった。そして寒さは衣服に染み入ってしまっていた。時刻は非常に遅くなったようでもあり、またそんなでもないように思えた。道をどこから間違ったのかもはっきりしなかった。頭はまるで空虚であった。ただ寒さだけを覚えた。彼はマッチの箱をたもとから取り出そうとした。腕組みしている手をそのまま右の手を左のたもとへ、左の手を右のたもとへ突っ込んだ。マッチはあった。手では掴んでいた。しかしどちらの手で掴んでいるのか、そしてそれをどう取り出すのかわからなかった。暗闇に灯された火はまた彼の空虚な頭の中に灯された火でもあった。彼は人心地を知った。一本のマッチの火が炎が消えて炭火になってからでも闇に対してどれだけの勝力を持っていたか、彼は初めて知った。火が全く消えても少しの間は残像が彼を導いた。突然激しい音響が野の端から起こった。華々しい光の列が彼の目の前をよぎっていった。光の波は土を這って彼の足元まで押し寄せた。機関車の煙は火になっていた。反射を受けたカフが赤く動いていた。客車、食堂車、寝台車。光と熱と看護で満たされた列車。激しい車輪の響きが彼の体に旋律を伝えた。
それははじめ荒々しく彼をやっつけたが、ついには得体の知れない感情を呼び起こした。涙が流れ出た。響きはついに消えてしまった。そのままの普段着で両親の家へ急行に乗ってと彼は涙の中に決心していた。